知らない。見えますこのカラメル色。ほらまるでたこ焼きみたい。なんでしょうね、甘さの中に苦さがある。おお、なんでしょう、この外がこのカリッとした感じだけど中が何でしょうね、こうふわーっとしたお母さんにこう抱きしめられてるようなもう完全に失敗ですねこれ。